はい、こんにちは、こんばんは、ゆず猫と申します。コミフェス行ってきたよ、よろしくお願いします。よいしょ。はい、まずはこちらですね。何から話したらいいんだろうな。なんかね、すごく幸せな空間に入れたことに本当にコミンさんに感謝いたします。とても楽しい時間でした。たくさんの方々が会場の方にいらしていただいたんですけども、最初の時にテーブルのこうセッティングとかもどういう風にしますかとか、どの辺で編み物をしたらいいですかっていう、もうここにこういう風にして順番に並べてってくださいっていう形ではなくて、その場で出店者さんとか皆さんとお話をしながら、どういう風な配置にしてどこで何をやってっていうのをしましょうかっていうのを決めながら、会場作りをまずしていった形になりました。それでそうですね、コミさんの方の動画の方で会場の様子は映してあると思うんですけれども、会場自体のぐるっと周りをテーブルで囲うような形で、中心のところに、テーブルをたくさんの方が座っていただけるような形でテーブルを配置して、でそこで休憩したり編み物をされる方はそちらの方で編んでいただいて、でぐるっと周りの方は出店者さんだったりとか、たくさんの方々のワークショップされてる方たちのスペースになってました。それでその中でそうですね、いろんな方たちの作品を見せていただいて、いろんな方たちと触れ合うことができて本当に楽しい時間で、時間の方は11時から4時までの会場、そのコミフェスの時間だったんですけれども、皆さんもちろん時間前に来て準備とかされるので、だいたい1時間とか1時間以上前に会場に入られる方は、準備の方は入ってたんです。入ってたというか、私たちも行ったらもうたくさんの方々がいらしてたんですけれども、そうですね、その中でスムーズに会場の場所とかも場所というかこういうふうにしましょうっていうお話も決まって、で皆さんやっぱり人数もいらしてすごく早かったですね。こうしましょうって決まったら、なんかあっという間にテーブルとか椅子のセッティングができていて、で皆さんどんどんもお話ししながらどんどん作品を並べていかれて、会場が11時で始まりますっていう前に少しわーって見せていただいたんですけれども、そうですね、もっとゆっくり正直見たかったんですけど、自分のブースのところの並べるのがちょっと初めてですごく戸惑ってしまって、ちょっと時間がかかっちゃったので、その短い時間の中でちょこちょこちょこっとゲットできたものがこちらになりますこちらになります。それでですね、いらしていただいた方からもお菓子もいただきまして、
まずこちらですね、うち親子でやってるので皆さん2つずついただいて本当にありがとうございます。たくさんいただきました。こちらの方ですね、ラムネさんありがとうございます。おせんべいとクッキーですかね、入ってます。うん、すみません、ちょっとね入りきれないぐらい2つずつ入ってるので倍で、はい、こちらの方ですね、こちらちょっと袋の中に入ってたんですけれども、すごい主席だったのでちょっと見やすいようにちょっと出してみました。うさこさんという方からいただきました。タティングレースをされてる方で、その時もネックレスとピアスかイヤリングをされてたんですけど、すごい素敵な、はい、作品をつけてらっしゃいました。これね、すごいちょっと分かりづらいかな、すごい可愛いんです。ストラップも、はい、こちらの袋の中に入っていました。ありがとうございます。こちらですね、お米さんという方からお菓子をいただきました。うさぎちゃんを飼われてるという方で、ね、ありがとうございます。すごいね、写真見せていただいたんですけど、すごい可愛いふわふわのうさぎちゃんの写真見せていただきました。この方はワークショップの方にも参加していただいたので、はい、また後日連絡することがあると思います。よろしくお願いします。で、あとこちらの方ですね、なんかごめんなさい、ちょこちょこいただいて、どなたかお名前の方がちょっとわからないんですけれども、お豆さんと、もうこちらも砂利豆って書いてありますね、こちらと、あと飴の方もいただきました。ありがとうございます。で、こちらの方ですね、気になりますよね、こちら、どこから行こうかな、どこから行こうかなこの子から行きましょうか。ビーズのストラップになりますね、これ。チワワなんですけれども、うちの飼ってるワンちゃんに写ってるかな、行き過ぎ、この辺ですか、ま、そうなってるな、この辺ですか、うん、ね、どうしたら映りやすいかな、こういう感じにしたら、この辺ですか、ちょっと待って、ピントが、はい、ピントが合いました、こういう感じ、前から見るとこういう感じ、うん、横から見るとこういう感じ、尻尾もね、小さい尻尾がついてて、こちらはビーズのストラップになります。こちらの作品作られた方は、ちょっと私の出し方が悪いね、入ってますか、うん、はい、ビーズのストラップ、マリさんですね、こちらはマリさんの作品になります。ちょっとね、うちの子みたい、すごい可愛かったのでこちらを購入させていただきました。ありがとうございます。と、こちらはちょっとここに置いておきますね、ワンセットになってますそれと、こっちに行こうかな、この辺で映りますか、行き過ぎ、この辺ですか、その辺り、はい、でもうちょっとだけで、この辺でしょうか、うん、 OK、 クロスステッチの作品になりますで、私ブローチだと思ったんですけれども、こちら一つちょっと開けてみたんですけれども、ヘアゴムになってました。ちょうど私が髪の毛をいつも結んでるのでちょうどいいです。でも、もったいなくて使えないしばらくちょっと飾らせていただきたいと思います。こちらね、猫ちゃんなんですね。こ
この猫ちゃんのところにもこう模様がいろんな色の糸を使って模様が入ってますね。こちらの方はクマちゃん、私あの会場の方でワンちゃんって言っちゃったんですけどクマちゃんですね、すいません。なんかあのすごくあの多分興奮してたんだと思うんですねなんかちゃんとよく見えてなくてこういう風な形で見てたのかな。あ、ワンちゃんって言っちゃったんですけどクマちゃんでした、失礼いたしました。こちらの方はここで写ってますか、うん、カムカムステッチさんという方ですね。クロスステッチの作品がたくさんあって、もうちょっと、あ、いけない、もうちょっと上、この辺ですか、はい、たくさんあって、はい、すごく素敵な作品でした。こういうね、額に入ったものなんかも作品もたくさんありました、はい、ありがとうございます。大事に使わせていただきます。はい、それとこちらですね、こちらの方は、この辺で見えますか、うん、こうですか、うん、OK。 こちらはゆずハムさんから、はい、ゆずハムさんのブースの方で買わせていただきました。すごくね、断層まですごい綺麗なレース糸ですかね、はい、コースター、はい、あのゆずはむさんも動画の方であのコースターたくさんあの紹介されていて、あのぜひ欲しかったのでこちらの方を購入させていただきました。ありがとうございます。すごい素敵な、こう1枚ずつ袋に入っていて、あの一言ずつ丁寧なこう、ね、お言葉書いていただいてありがとうございます。大事に使わせていただきたいと思います。こちらとまだですよ、こちらはまだですよ、でこちらの方ですね、最初に購入したのがこちらの方なんですけれども、クーさんですね。あの前に以前にも暖炉というところにお邪魔した時にクーさんから買わせていただいた糸の方、コットンの糸まだ3玉あるんですけども、それは今年使おうと思ってます。でこれは娘が欲しいと言って購入しました。皆さんご存知のワンダーウールでございます。こちらをね、購入させていただきました。すごい安くてありがとうございます。大事に使わせていただきたいと思います。何を編みますか、まだ決めて、まだ決まってないです。あ、まだ決まってないそうです。はい、こちらので私、あ、そう、なんか膝掛けだ、そうだそうだ、膝掛けにするそうです。はい、ありがとうございます。でこちらの方ですね、これは私が初めて見てウィスターミックスロールクロッシェ、映ってますか、うん、この辺でいいですか、映ってます。綿が50、アクリルが50、糸が 100g で約 395m、 4号かぎ針が4号から5号の表示になってます。棒針の号数は書いてないですね。はい、いや、この糸初めて見たので、あーって思ってまず手に取ってしまいました。こちらの方何まだ作るか決まってないんですけれども、はい、これから考えたいと思いますね。50玉チャレンジやってるのにまた糸を増やしてしまって頑張りますあと、こちらの方も同じくクーさんの
ごくね可愛くて、こちらの方が入ってますか。で、はい、これねブローチになってるんですけれども、毛糸玉で棒針がこうついてるという、棒針もね作ったみたいなんですね。これすごい可愛いんです。ここのところこう削ってあるみたいになっていて、もうちょっと上じゃなくて横。横。そこ。すいません。こんな感じですね。ここがね、すっごいツルッツルになってるんですよね。何も引っかからない感じで。ここはね、こう削ってある感じで。はい。あの、ブローチピンもついていて。こちらも大事に使わせていただきたいんですけれども、もったいないので、ちょっとしばらく飾っておきたいと思います。ありがとうございます。こちらもそうですね。同じくクルーさん、ちょっと開けますね。こちらですね。こう糸とこの辺でいいでしょうか。うん。おちょぼちゃんと。この糸で編むとこういう色のおちょぼちゃんになりますよということでしょうか。はい、またおちょぼちゃんが増えました。いいですね。ちょっと私も作ってみたいなと思っていて、ちょっとここのお仲間におちょぼちゃんで、こちらを買った時に なんて書いてあったかな、この糸の名前というか、なんとかって書いてあったの忘れちゃったんですけど、巻いてある糸の、2組でお値段がついていて、でこちらの方ですね、糸かわいいと思って、でこちらとあとこういう風に出した方がいいかな、こういう感じの色と、うん、あとはちょっとこの上に乗せちゃうかな、もう一組こちらとこちらの方ですね、全部で4色こちらの方を購入しました。あとこちらはおちょぼちゃんと一緒にやった方ですね。はい、その時にこちらの巻いてある紙も一枚プレゼントしていただきました。はい、クーさんたくさんの作品をありがとうございます。こちらですね。はい。お待たせいたしました。どうしても欲しかったこちら、シマフランさんのところで、私初めてシマフランさんに初めてお会いした方もたくさんいらっしゃるんですけれども、シマフランさんにお会いできました。とても優しい方で、はい、素敵な方でした。もう声も動画の通りで、あ、シマフランさんだって、どなたがお会いしてもすぐ分かると思います。もうね、シマフランさんっていう感じの優しい感じの作品ですね。この糸はね私ちょっとよくわからないんですけれども、動画内ではごめんなさい、よく聞くんですけれども、ルッチ糸っていう糸で編んだのよっておっしゃってました。シマフランさんも動画の方でくまちゃんのね作品とか動画でこういうのを持っていきますっていう動画を上げられてたので、すごい楽しみにしてたんです。亡くなる前にゲットできてよかったです。尻尾もちょこんってあって、すごい可愛い。出てもこれもね編んでみたい。あとこちらですね、このカエルちゃん、
すごく気持ちがよくって、ここですか、うん、すいませんいつもこうあの動画の時にね、あのこう映っていて、私こんなにあの柔らかいふわふわっとした気持ちの良い手触りのカエルちゃんだとは思わなくって、思わず手に取って、はい、うちに連れて帰ってきました、はい、ありがとうございます。大事に使わせていただきたいと思います。はい、こんな感じですかね。はい、もうなんかの私あのその時にワークショップの方もさせていただいたんですけれども、最後まではやっぱり出来上がらないので、後日そちらの動画の方は改めて上げさせていただきますと、あのワークショップの参加された方にもお話はしてあるんですけれども、ちょっと日にちは空いちゃうと思うんですけれども、頑張って動画を作っていきたいと思います。はい、今回はそうですね、すいません、あと一つ忘れてました。帰りにですね、会場の近くに湯沢屋さんがあるよというのを皆さんいろんな方が動画の方でおっしゃってたと思います。酔っちゃいますよねついついどんな糸があるかなって寄ってみましたら、こんな糸がそしてこんな糸が、そしてこんな糸が私は最初この2つって思ったんですけれども、この2つって思って、それで数が、娘もこれは買ってるんです、これは娘の糸なんです。で3玉だと安くなるよっていう糸だったらしいので、急遽この紫の糸を持ってきてですね、フリーソックはこちらの3玉をこう見せた方がいいかな、購入しましたここで入るかな。で私のオパールの糸がこちらですね。で、すごい似てるんですけど、娘のオパールの糸がこちらになります、うん、こんな感じ、うん、はい、こちらを購入しました。まだね、靴下編めないのに私は編めないんです。娘は靴下編めるように少しずつなってきましたって言ってました。はい、靴下編めるようになりたいねっていうはい、こんな感じです。はい、この糸も買っちゃったっていうはい、こんな感じになります。映ってないよねこれ全部ね、うん、はい今回はコミフェスがとっても楽しかった、参加してよかった、いろんな方に会えてお話できてすごくよかった、ありがとうございますという動画になりました。あとまたちょっとね、糸を増やしてしまいましたという動画になりますなんかね、すごいグダグダな動画だよねはい、楽しさが伝わってるといいのですが、はい、今回はこういう動画になりました、すいません、はい、もしこの動画が良かったよと、この辺もうちょっとしたこの辺、うん、はい、良かったよと思われる方はチャンネル登録、高評価、コメントよろしくお願いいたします。あとツイッターの方も少しずつですけれどもやっておりますので、よかったら見てみてください。今回もご視聴いただきましてありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。ゆず猫と娘でした。バイバイ。あ、そうだ、ん、そうだそうだ、この辺で映ってますか、うん、カーディガンの方が、二玉目
編み始めました、またゆっくりこちらの方は動画にしたいと思います。二玉目入りました。はい。あとこっち、こっちも出すの、よいしょ。と膝掛けの方もだいぶ大きくなってきました。こちらの方もまたゆっくり動画にしたいと思います。はい、プチお知らせでした。はい。改めまして、バイバーイ。またね。ありがとうございました。